よーし、今日も牧場物語やるとするか。そしてね、子供が生まれました。唐突なんですが。で、調べると子供サイズのベッドだ。なるほどね。うん、俺が知りたいのはね、そこじゃないんだよ。もうちょっとね、赤ちゃんとコミュニケーション取りたいわけよ。子供サイズのベッドだ。それだけか。なんか子供の様子とかが分かればね、まあ、すごく面白かったんだけど、さすがにそれは難しいか。で、あとさ、もう一つ突っ込みたいところがあるんだけど、結婚したことによって、ベッドがでかくなったと思うんですよ。二人寝れる、おそらくダブルベッドにこちらなるのかな。まあ、多分大きさ的にはダブルベッドかと思うんですが、二人で寝てるところ俺一度も見たことないんだけど。なんか結婚生活してる感じが全くしないよね。しかもさ、皆さんこちら見てください。めちゃくちゃ広くないっすか。むちゃくちゃ広いと思うんですよ。で、まずはね、こちら片付けましょうか。で、例えばこれを片付けます。じゃあこの大きな丸テーブルをまた置けるようになるんですよね。で、その場合こちらに大きなスペースがあるんですけど、なんとね、ここに置くことができないんですよ。どういうことこれ。え、なんでここにしか置くことができないんだろう。これ謎なんだけど。で、あとはさ、ここにラグが引いてあると思うんだけど、ここの上にも置くことができません。なので仕方なくね、ここに置くしかないんですよ。これマジで謎仕様だよね。まあいいや、そういったところでやっていきましょうか。で、今日はですね、一点お話しさせていただきたい内容がございます。で、その内容とはどういった内容かというとですね、タイトルにある通り、牧場物語、オリーブタウンと希望の大地、金作決定版ということで、僕は今までこの牧場物語、オリーブタウンと希望の大地を182時間プレイして、かつ今4年目なわけなんですよね。そして4年間やってきて、気づいたこととか、思ったことがたくさんあるわけですよ。そしてその過程において様々な金作もやってきました。過去に様々な金作の動画を投稿しているので、もし気になる方はそちらの動画をご確認していただければと思います。そしてそれを踏まえて今回はね、こちらのメモにまとめてきました。僕のおすすめする金作はこちらの3点になりますね。まず1つ目、ダイヤモンド作り。2つ目、連作作物とスプリンクラーの組み合わせ。3つ目、キノコ大作戦。この3点を皆さんにおすすめします。そして、このおすすめする理由なんだけど、詳しくお話をさせていただければと思います。その前に、もしまだチャンネル登録お済みでない方が、もしもいらっしゃいましたら、ぜひ、これを機会にチャンネル登録して、これからも、牧場物語、およびあつ森の動画見ていただければと思います。で、それプラス、最近ね、モンハンの小ネタの動画も投稿してるんで、ぜひ、そちらの動画もご確認していただければと思いますね。では、早速ね、ダイヤモンド作りということで、まあ、こちらについて話していければなと思いますね。で、このダイヤモンド作りなんだけど、まあ、なんでおすすめかというとですね、まあ、理由はね、いろいろあるんですよ。まあ、理由はいろいろあるんだけど、一番の理由はね、負荷が少ない。とにかく負荷が少ないんですよ。他にも様々なお金稼ぎがあるんだけど、その中でね、多分一番負荷が少ないんじゃないかなと思いますね。それプラス、単価がめちゃくちゃ高いんですけど、超簡単なんですよ。誰でも作ることができます。ただ、その代わりにダイヤモンドの元になるものが必要なわけなんだけど、ただ元になるものと、それプラスダイヤモンドメーカーをね、作るだけで簡単に誰でもできるんで、僕的には初心者にかなりおすすめの金作になりますね。まあ序盤ではかなり使えるんじゃないかなと思います。あくまでダイヤモンドに関しては、序盤だけおすすめって感じかな。まあ終盤もね、まあお金稼ぎになるっちゃなるんだけど、他のやり方の方が効率的なんで、あまりおすすめはしませんね。ちなみに、このダイヤモンドの加工時間なんだけど、約23時間になります。なので、朝一でダイヤモンドメーカーを回せば、翌日にはダイヤモンドができているわけなんですよ。なので、すぐにお金に変えることができるわけなんですよね。これもね、一つのメリットかなと思います。例えば、農作物を育てるとか、キノコとか、まあ、いろいろな金作があるわけなんだけど、そういった金作っていうのは結構足が長いんですよね。様々な作業も発生するし、すぐにお金をゲットできるわけじゃないんですよ。そういった意味だとね、すぐにお金が欲しいんであれば、ダイヤモンド、かなりおすすめです。で、次。連作作物プラススプリンクラーっていうことで、まあ、こちらはね、恒例になるかなと思いますね。まあ、こちら恒例ですね。僕の動画でも何度も紹介させていただいております。こちらね、費用対効果抜群なんですよ。まあ、簡単に言うと、時給がめちゃくちゃ高いと思います。作業時間に対して得られる報酬がめちゃくちゃ多いんですよ。なので、コスパ重視の方、ぜひね、こちらのお金稼ぎおすすめです。ちなみにね、スイカはって思う人、多分たくさんいらっしゃると思うんですけど、ただスイカはね、探索じゃないですか。
探索プラス、あとは育つまでに日数もかかるし、種まきも随時していかないといけないし、それプラスね、収穫もめんどくさいんですよ。なので手作業がね、めちゃくちゃ発生するわけですね。正直ね、種まきと収穫がね、結構めんどくさいので、僕個人としてはあまりお勧めしませんね。確かに連作作物とスイカを比較するとスイカの方が高く売れるんだけど、ただ連作作物の場合は種まきと探索作物を比較すると圧倒的に少ないんですよ。要するに手作業が圧倒的に少ないんですよね。なのでその時間に様々なことができるわけですよ。そういった意味だとね、おそらく時給換算すると連作作物の方が上じゃないかなと思いますね。それプラス時間も作ることができるから、僕はねやっぱり連作作物をお勧めしますね。そういった理由でこちら2点目に挙げさせていただきました。で次3点目、キノコ大作戦。これはねいろいろ条件が必要なわけなんだけど、詳しくは隠しエリアの動画で語ってるんで、もしよければそちらの動画をご確認していただければと思います。こちらのキノコ大作戦なんですが、具体的に何を指してるかというと、松茸を単純に育てまくるだけになります。まあすごく単純だと思いますね。でこの松茸なんだけど、高単価なんですよ。とにかく値段が高い。まあダイヤモンドよりかは高くないんだけど、ただキノコとか作物系の中だとトップレベルで高いんですよ。しかもね、全季節対応、それプラス簡単にできる、しかも確実にできるっていうことで、まあ、かなり究極の金策になるわけなんですよね。まあキノコの原木とかが、まあ、大量に必要になってくるわけなんだけど、そちらに関してはお金で購入することもできるし、まあ、そこまでねハードルは高くないと思いますね。ちなみに松茸に関しては隠しエリアでゲットすることができます。でその隠しエリアでゲットした松茸を育てまくるみたいな感じかな、イメージ的には。そしてこのキノコ大作戦のいいところなんですけど、やっぱりねスペースを取らないっていうところが理由として挙げることができるかと思います。例えば連作作物プラススプリンクラーの倍だとね、めちゃくちゃスペース取るんですよ。大規模な畑が必要になってくるわけなんですよね。それこそね、僕が昔動画でやってたと思うんですが、丸々1エリア大規模な畑にしてしまったり、そういった極端なことをしてたわけなんですよね。逆に言うとそういった極端なことをしないと農作物ってお金稼ぎができないんですよ。まあお金稼ぎはできるんだけど、大金を得ることができないんですよね。ただ一方でキノコ大作戦の場合ですと、原木を置くだけでいいんですよ。極端な話で原木を置くだけでいいので、スペース全然取らないんですよね。そういった意味だと、おそらく金策と同時に牧場をレイアウトされている方が非常に多いと思うんですよ。そういった方々にはかなりねキノコ大作戦おすすめです。ちなみにキノコの原木に関してはこちらの大工屋で購入することができます。で1つあたり2000ゴールドなんで、まあそこまでね負担にならないと思いますよ。で最大で20個設置できますと、まあ大体の方がねキノコでお金稼ぎするんであれば20個置いてる人が大半じゃないかなと思いますね。なので最大で20個設置で、それプラス松茸の最高品質だと一つの原木あたり5個入手することができるので、最大で100個ゲットすることができるんですよね、ワンサイクルで。しかも収穫の部分でもかなりメリットがあって、例えば農作物の場合だと収穫だけでも相当時間がかかるじゃないですか、大規模な畑なんで。ただ原木の場合だとね20個設置で、その20個からゲットするだけなので、簡単にね収穫が終わってしまうんですよ。本当に、ね、数時間で終わってしまうから、そういった意味だとねワンサイクルを早く回すことができるんですよ。そういった意味だとね本当に究極のお金稼ぎじゃないかなと思いますね。まあこのキノコの原木を用いたお金稼ぎをね実践されている方はかなり多いと思うんですが、僕もねキノコの原木を使ったこのお金稼ぎはかなりおすすめですね。ただまあこのお金稼ぎをするには隠しエリアが解禁されている必要があったりとか、あとはキノコのスキルが必要であったりとか、いろいろな制限があるので、まあ終盤のお金稼ぎってイメージかな。序盤はねこのお金稼ぎすることができないんで、なのでやっぱりその序盤は連作作物プラススプリンクラーの組み合わせで大規模な畑を作ってお金稼ぎをする。でそれが終わればキノコに切り替えてキノコ大作戦でお金を稼ぐみたいな、そういったイメージ。ただねこのゲーム、最新作のオリーブタウンと希望の大地なんですが、そこまでねお金必要じゃないんですよ。僕もね182時間やって思ったんだけど、前作とかと比較するとお金はそこまで必要じゃないかなと思いました。逆にね再ミネの時とかはめちゃくちゃお金が必要だったんだよ。その頃と比べるとそんなにお金使わないから、どうなんだろうね、キノコの原木でお金稼ぎをするまでもないかもしれませんね。そもそも農作物だけでお金稼ぎできちゃったからもう稼ぐ必要ないわ、そういった人が多いかもしれません。まあそこに関しては何とも言えないところなんですが、ただそういった形で
まあ、こういった金策のやり方があるんだよというお話、そしてそのおすすめの金策、どういったメリットがあるのか、どういったデメリットがあるのか、そういったところを中心にお話をさせていただきました。皆さんいかがだったでしょうか。さあ、そういったところでね、これからもこういった形で継続的に牧場物語シリーズの動画であったりとか、あつ森であったりとか、モンハンであったりとか、いろいろなジャンルの動画を投稿してきますので、ぜひね、これを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。